ので、それ一緒なんですね。ただ、民間のじゃあ JR と比べてみたいと思います。皆さん感じてる方も多いと思うんですけれども、そうなんですよ。JR と比べると、JR 随分安く見えますよね。で、こうした料金になっているわけで、そんな中、大阪で参加